暗いかな。ふうふう。あはは。この光は目が痛いからあんまり好きくないんだよね。こんにちは皆様。こんにちは。私浜田響と申します。リボンつけてたよ。リボンかわちいでしょ。そう、気に、ほんまにかわいいよね、リボン。今度リボンをしてヘアアレンジしようと思います。ロングの時にもしたやつ動画と出したんやけど、まだ編集してなくて。リボンかわいいからちょうだい。あげない。あさなびゅーりけんやつがんまはまりひびちゃんって言わんだ。どういうこと言わんだ、言うんだか。私兄さんに対して可愛かった。本当？私も龍一さんありがとう。初見だったんだって言ってる。初見だったの。こんにちは。月耳を描いた動画の種類でどちらもざといって言ってた人はいいよ。え、私見てないんだけど。まだそれ。ホーユーさんハートありがとう。今も可愛いチョコをもらうに行きました。あげません、あげませんです。ほゆうさんハートありがとう。かんなちゃんって、うん、話しか言ってない。結婚して嫌だ言ったじゃん。嫌だって今日も。カジさんナピュー、エミちゃんビエナツありがとう。でも猫ありがとうね。ラピラピュー、やばい、眠、今日眠たくなってきたんだよね。その笑顔見てるとき、ほんと幸せ。あ、サトゥーミー、ハッピーデイ、ハッピーデイ。来たよ、こんにちは。ごめんなさい、さ、ヘイヨーティカ、いやー。やっぱり、サナーピス、サムソン、ギャルは、チョコレートあげる文化ないんじゃない？ないない。響きはチョコとかあんまあげないから。豆落ちてない、落ちてないよ。あの動画すぐひーちゃんの声って分かった。初めさん、響き言ってたっけ。カメさんハートありがとうが150回目。火災部長好きめるる。ちゃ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 そうだしたな。ピューラピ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 ミキオ先生ラピューラピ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 ラ。キラキラお届けありがとうございます。ガンサイバチさんありがとうございます。適当に言ってます。適当に言うな。適当に言わない、適当に言うな。しんちさんラピュー。お、まーちゃん、まーちゃんラピュー。ラビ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 。今日ちょっとメイクでも一緒か。なんか今日ちょっとメイク違うなと思ったけど、そんなこともなかったわ。なんかアイライン濃くしたいんだけど濃く、うん、今日話しっかり言うの忘れてたから。結婚して、結婚しないよ。結婚しないよ。ありがとう。でもありがとう、しないけど。じゃあまして、かわいい女の子さんキャラ立ちましては言うな。今日はリコーチさんの、舞台収録でオンラインは欠席します。あ、そうなの、いいね。今日オンラインの電話コーナーに出演できて、グラミを流してもらった。すごいじゃん。良いですね、それは。めっちゃ運良くない、それ。田辺さん、何ビューおくりん。ピーナッツ、ありがとう。もう何百回ここ撮るか覚えてません。何百回ではないと思うよ、さすがにね。何百回では絶対にないから。絶対にない。クリンピーナッツありがとう。ピアミさんラピューラピュー。めっちゃ緊張した。足が5時間になった。5時間にならないね。アイカさんラピュー。ヒロシさんハートありがとう。ヒロシさん今日手紙取ってきました。まさかつさんラビュー。ひろしさんありがとう。りこさんラビュー。100回言ってます。本当に、ほんと
ひろしさんありがとう。ありがとう。ありがとう。楽しかった今日の花よ話し会も楽しかったです。楽しいでしたよ。本当に。うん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 。ひろしさんありがとう。たまきちゃんこんばんは。シティさんへいよー。へいよーよー。へいよーよー。ね、結局聞いてください。昨日断捨離しなくて、そう、なんか結局めんどくさくなっちゃってしなくて普通に寝ちゃいましたね。普通に寝ちゃって、うん、寝とはならなくていいから、そう寝ちゃったんですよ結局。うん、猫ハートありがとう。今日手紙出してき、本当ありがとう。手紙届くこと楽しみにしておきます。皆さんぜひお手紙たくさん出してくださいね。マーキさんロケットありがとう。キュニーラビュー。お話し会ありがとう。メギッチさんラビュー。お話し会ありがとう。ありがとう。途中でお話終わっちゃったんだけど。ST さんピーナッツありがとう。キュニーラビュー。こんにちは。こんばんは。ナイスラップ。バステカード届いてくる。めっちゃ可愛かった。バステカード。ほんまに可愛くて。もう本当に可愛いんですよ。もうびっくりびっくりびっくりしました。私は本当にびっくり仰天です。姉様からお姉様、姉様いない。もうめっちゃ可愛い、あのバースデーカードすごい可愛かった。これすげえめっちゃ可愛いと思って、イエーイ、可愛い、嬉しいですね。マイキさん、だるまありがとう。ありがとう。よしきありがとう。よしきありがとう。こちらこそありがとう、キャニー。マイキさん、だるまありがとう。キャニーありがとう。こちらこそありがとう。マイキさん、コバありがとう。イェイイェイ。ミラクルズ頑張って、エクさん、ヒンヨー。じゃあ、ナビュー。全然時間余ると思ってたのに。え、全然ね、思わなかったね。ほんと、まだまだ。たくさんお話できたよ。また今度たくさんお話しようね。もう全然足りんかった。めっちゃ嬉しい。でもお話しできたのありがとう。うんうんうん、めっちゃいたんですね。じゃ名前さんランピューカワチーありがとう。なかなかワインに似合うお手紙用紙が見つからん。見つかってほんまに。ゆいちさんクークー、今日もありがとう。今日もありがちありがち。かずいこさん、すきめんれれん、すきめんれれん。今日髪の毛調子いいんだよね。前の髪はね。後ろ髪は調子悪かったんだけど、前髪はね、いい感じ。ビラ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 ビ。あ、今、熟睡眠リマインダーが来ました。私さ、高校生のぐらいの時からさ、11時35分にリマインダーを設定してて、就寝時間ですよって。だから一回も寝たことないんです。 X 可愛かった、見に来ました。ありがとう、プラペチーノ。ありがとうございます、プラペチーノさん。でサンドに言ったいるやつ、金縛りあるよ。そうそう、あるある。もう2回ぐらい経った。モーティティオエネさん、ハントありがとう。今日のメイク好き、ほんと。いつもとあんまりメイク変わんないけど、いい感じ。多少ちょっと違うけど。モーティティオネさん、ありがとう。ピーナッツありがとう。ありがとう。スキメルルン。ルルーン、ルルーン、ルルーン。もう私今部屋を本当に変えたくて、どうしよう。今部屋を変えたくて、どうしよう。めっちゃおしゃれな部屋にしたいんですけど、難しいね。一回ちょっと洋服も捨てて心機一転したいし、なんか一つ一つのものが大きいんだよね。どうしようかな。で私さ、荷物が多い方でさ、お部屋がさ、だからさ、ね、ちょっとお部屋はね、綺麗にしたいな。
お、コルパンさんかな。お疲れ様、お疲れ様。保安教官書いてどういうこと。確かアスミンさんが言ってるやつかな、しばり歌って言って、さっきの愛人歌った最近、うん、さっきの愛人ね言っていた。どういうこと。カーテン変えると雰囲気変わりますよ。え、カーテンは変えたくないんですよ、白だから。そう、カーテンは白で統一してるからカーテンは変えたくないんだけど、なんかところどころ変えたいね。アイシャドウ変えてないよ、アイシャドウ変えてない。薄いだけかな、最近薄い、結構薄くしてるかな。うんうん、なんかねめっちゃ目元がもう薄くしてる最近は。ほんとキラキラとちょっとあのオレンジっぽい色を薄く塗って、キラキラちょっとだけ塗って、アイシャドウじゃなくてまつげとアイライン引いてるだけだから。そう、最近のメイクは薄めですね。歌いって歌いって言うたいるやつかな。どういうこと、どういうこと、どういうこと、どういうことなの。今日も買い方、今日買い方嬉しい。今日も可愛い更新、可愛く可愛い、よかった。えちゃなビューコウスケちゃなビューソファルナカバー変えてみるとか。ソファーないんだよね、これしかない。いやソファー買いたいんですけど、ソファーはちょっとかさわるかなと思って買うのやめたんですよ。そう変えたんですよ。まあね、欲しいんだけどね、そうちょっと高いしね。なんか買うならなんかね、なんかクーガさんラビュー、コウスケさんハートありがとう。今日の会場ね20、ネムさんいるって聞きました。あ、私は見てないんですよ。そう、私は見てないんですよ。新爆さん、ビューリカさん、ヒーヨー。コウスケさん、ハートありがとうございます。ありがとう。ファンカさな、ミューヒーちゃんも昇格しちゃう、コスプレ着れるよ。コスプレ、コスプレ、コスプレか、コスプレね、うん、コスプレあんましたことないけど、高校生になっちゃうわ。また南国チキンさな、ビューラビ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 ラ、ちょうどねきれいってセットなんだけどね、え今日ね自分の話をねしたかっただけでねえ、めっちゃしたかったね。いやもうこの歌大好きなんだよね、ほんまに大好き。ほんとにさいいよね、マジでマジでいい歌。ニジプの歌は結構好きなやつが多いですね。私がニジプにもしも出ていたら SG が一番好きだ。ああーでも、もう好きだね。ちょっと迷っちゃうよね。可愛いよね。一部見てた人はいるんですか。私はね、推しがねいるんですけど、お前可愛い、可愛い推しがいる。うんうん。ね、こんなに一部の話もしようね。しようね。いいよね、一部ね。イゼロサクリさん、うん知ってるよね、見た見た、ヒーメイド見た、やだ小山ちさんラビュー、小山ちさんありがとう、クマちゃん、嬉しい、クマちゃんありがとう、ありがとう、ありがとう、ハートもありがとう。キリーちゃんめっちゃ可愛くて気絶処理しないでください、そんな気絶しないで。響きワンピク、ワンピク、ワンピク、嬉しい、ワンピク、ワンピクになって死後はおつ、おつ、にびさなびゅー、のぶいちさなびゅー、私の推し、しーちゃん、しーちゃん、待って待って、響きさ、あんまり推し、
推し以外にあんまり興味がない人なんだけどさ、待ってね。はいはい、しずくちゃん、しずくちゃんか、しずくちゃんで合ってる？え、あのさ、しずくちゃんさ、しずくちゃんだよねこれ。しずくちゃんさ、私あの髪の毛染めてからめっちゃ可愛いってなったんですけど、そう、可愛いよね。しーちゃん、しーちゃんって私呼ばれてるとか見たことなかったわ。私は、私はねパルタンがめっちゃ可愛いなと思ってて、可愛すぎるんですよね、ほんまに。トシちゃんさん、フィヨーつかリボンとかどうされたんですか？リボンとかつけるし、もとまたかわいそう。リボンいいね、いいでしょ、かわいいでしょ。リさん、ハタありがとう。しがい、わ、かわいそう。いやいやいや、好きだけどなんか名前とかはあんま覚えられないタイプなんですよ。そうそう、普通になんかなんだっけ、名前とかを覚えにくいタイプなんですよ私。そう、めっちゃこうめっちゃかわいいってなった、なんかあだ名とかもさ深く調べないとね、わかんないよね。ひーちゃんとひーちゃん似てるね。どういうこと、似てる。そんなそんなそんな、響きはあんな可愛くないですよ。小平さん、へいよーへいよー、日本大使に任命します、されました。今日も可愛い、ありがとう。白崎さん、ちょっと見てた。もう可愛いよねマジで。もう響きはいつが一番好きかな、もうマジで。でも最初はそんなに目がいかなかったんだけど、途中からもう歯めっちゃ可愛いってなったんだよね。髪切ってからさ、めっちゃなんか、めっちゃ可愛いんだけどみたいな、なりますよね。なりすぎてますよね、ほんまに。可愛すぎてるから、ほんまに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 可愛いから、ほんまに可愛いんですね。でもさ、私さ、日プもこう見てたけど、やっぱプロデュース48の時がすごい見てて、マジですっごい見てたんです。ひーちゃん、リボン最高すぎる。ほゆまにか、ほゆまにかわいい、ほゆまにかわいい、使っちゃう。ほゆまにかわいい、ほんまにかわいいじゃなくて、ほゆまにかわいい、ほんまにかわいい、ひそみさがかわいいよ、ひそみさがかわちいよ、かわちい、かわちい、かわちいよ、かわちいたんだよ。やば、今日響き女の子じゃない？今かわいい、ほんと？ペさん、こんばんは。頼めた、リボンちゃん、そう。確かに、リボンすごい初めて見た。それは嘘だよ。ロングの時にやってるもん。リップ。チーの子めっちゃかわいいよ。響きは、まるちゃんと、桜井美優ちゃんもすごい好きなんですよ。ちゃんちゃらんびゅー、あの、買いすぎてね、お魚固まったんです。固まんないで、ね、固まってないから、固まってなかったよ。全日本リボン協会から、表情が届きました。届いてられるです。ちょちゃん、リボンで、1歳は赤組、1歳はちょっとあんまり意識ないかも。20歳。でも20歳に戻りたい、響きは。響きは20歳に戻りたいです。はい。なんか20歳って、何でも挑戦できるさ、年が、21歳って何でも挑戦、できる年がちょっとランクが下がっちゃう。ダースさん、ランビューしていいさん、クマちゃんありがとう、かわいい、そのクマちゃんかわいい。フルチョーテート見てた、もう本当に好きで、本当に大好きなんですよ。もうほんまに好き、もうマジで好きなんです。もう泣きながら見てましたから、いびき。今日も女の子アイドルって感じ。誰が、私つぶちゃん、ちゃんさん、ハットありがとう。今日女の子だよ。いっちゃんさん、こんばんは。
ひさまさんラピュー、しおりさん、ピーナッツありがとう。大丈夫、20歳にいます。まあ、この間まで20歳だからね。吉島の直接話し会でも4番つけてたらおしましで行ってみようかな。じゃあつけちゃおうかな。いや、何かしらはねつけようと思ってるよ。可愛い服装にしちゃおうかな。じゃあなんかしてるね。そうだよ、にじちゃん、まあたくさん挑戦していこうぜ、行こうぜ。たなたなさん、ハートありがとう。しおりさん、かわいい、ありがとう。りちゃん、まだやめないで、言えた？いや、言えたよ。私さ、なんだっけ そう、今日も言ったし、響が伝えられた時も言いました。やめないでって。そう、マジふざけんなって言って。そう、まだ全然実感がないので。私がイーチャーから聞いたのがクリスマスの時でさ、もうクリスマスに何言ってんねんみたいな感じでしたね。そう、クリスマスの時にイチゴとナーミョンと4人で遊んだ時にね、その夜中の夜中にも一緒にいたんだけど、引っ越してからそう言ってくれて、そうそう、それでね、もうノアミョンの嫌がり方がすごい面白くて、もう泣いてたのに、もうなんか結構引っ込んじゃって、そのノアミョンの、うん、いやいやみたいな、スーパーで嫌がる感じ、そう、スーパーで子供が嫌がる感じのあれ、本当にもう笑えちゃって、もうそれはちょっと面白かったエピソードなんですけど、でも全然実感がないので本当にねやめてほしくないと思います。みんなにさ、ファンの方にさ伝わるまでさ本当に実感がなくて、でこの間発表した時にさ、あ、なんか配信見ててもうすごい悲しくなっちゃった。本当に、ヤスハートありがとう。ララララ、小山内さん、かわいい、ありがとう。私は近いって突っ込めるかと思ったら、あら、じゃあ突っ込めばよかった。21歳、楽しくて仕方なかった。本当の21歳になったばっかだからな。カメッチかわいい、ありがとう。あすみさんとひーで21歳コンビ何かしてよ。フレールクイリコメント、えでもあすみさんとこの間、あ、本当に遊びましょうって言って、予定立てましょうって言ってるんですよ。そう、予定を立ててなんか遊びに行こうって思ってます、あすみさんと。そう、山配信来ました、本当そうだった、そうなんですよ。だよね、3期はね、14人ずっとね頑張っていきたいと思いますね。リチャともね遊びに行くので。吉泉さん、スクワウチありがとうございます。ありがとう。リチャ部門同期のみんな頑張っていこうぜ、イエーイ、頑張ります。響は何歳までアイドルするか分かんないですけど、ども頑張ります。何歳までしてほしいですかって前言ったよね。まあ言ったか、何歳までしてるんだろうね。なんか自分の未来見たくて、マジでなんか自分の未来マジで気にならん、気になりすぎて、本当にちょっと未来に飛びたいな今占いはさね、ちょっと高いからさ。だからあずみさんが使ったシャンプー、ひーちゃんも買おうよ。ひーちゃんこないだシャンプー買ったから、もうあのシャンプーめっちゃ良かったから、私が買った。50歳ってやばいって、50歳まではしないですよ。みくちゃんが入るまでお願いします。みくちゃん入りませんから、未来自分で決めるもんやでどういうこと、いけばね、未来はどうなっているのでしょうか。未来まで皆さん私のことを押してくださいね。もう絶対押してくんないでしょう。未来に行って見てきましょうか。本当未来に行って見てこようかな、響きが見に行っちゃうから。本当に未来飛びたいな。なんか前は過去に戻りたいとかもあったんだけど、本当に未来がすごい楽しみ、なんか見たいな。ひーちゃん結婚してるかな。ひーちゃん独身だったらどうしようかな、どうしよう。独身だったら誰か私と結婚してくださいね。ひびと結婚してくれる人なんていないかもしれない。その時は本当誰か結婚してください。未来とは幸せる時のせ、いつおしめが卒業発表していいように全力で応援しますのコメントついた。うん、本当に大事だと思う。今日言ったもん、
推しは推せる時に推せよってそう言った。皆さん本当に推しは推せる時に推してくださいね。いついなくなるか分かんないですから。フィギュア卒業するのが先か、僕がこの世からいなくなるのか先。いやいやいや、それは大丈夫だよ、一生生きてるよ。ティーカは小山ちゃん結婚してありがとう。ありがとうだけど結婚しないんだもん、しないんだもん。独身だったらお嫁にね、やだ。一生一人で行きます、うん、それは嫌かもしれない。あの響がいなくなっちゃう時に、あの一人、違う、響がおばあちゃんになって、あの亡くなっちゃう時に一人だったら悲しいので、はい。将来割と結婚してくれないの？無理しないよ。ひーちゃん押すで、ひーちゃん押して、ひーちゃん押してください。ぜひぜひ、ひーちゃん押すといいことがあるかもしれない。自分が押してた推しメン多分6人ぐらい卒業します。悲しいよねそれはね、それは悲しいですね。何さん2年前推し3人同時に卒業された、それはマジで悲しいと思う。そういう時に汗、特に最近は特にそれを痛感する日々。そうでしょ、うん、マジで本当に押せる時に押しときなと思う。ヒーが独身なら自分が探します。じゃあ探されるの私。さらっと答え、さらっと断っちゃった、ごめんねごめんね。いやうん、いやいや本当に幸せするときに押せですよね。もう自分が押される側になるなんて思わなかったけどね。今の卒業ラッシュの STR デートから想像できなかったね。びっくり、もうびっくりすぎてびっくりですよね。もうこの数日ってすごいもんね。日が誰と結婚するか気になるので結婚式を見届けるまで応援します。おもろいんだけどね。いや誰とも結婚しないかもしれないじゃないですか。いいもん、負けずに押すもん、押して、負けずに押して、みんな押してくださいね。本当に押せるときに押しとけってことですから。本当に。トゥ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 。マニモさんラビューラビューラビューララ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 ラビューラビュー。え？え？ソラハさんが。サラハさんがいいねしてくれております。嬉しい、嬉しいんだけど、めっちゃ嬉しい、めっちゃ嬉しい、やば、めっちゃ嬉しい、サラハさんが、サラハさんが、いいのをしてくれました。すごい嬉しいです、めっちゃ嬉しいんだけど、ほんまに嬉しい。結婚式余興駆けつけますよ。余興はないしです。一番心に残ってる卒業発表は今でも忘れない、みはりさんの配信での卒業発表マジでなくて、そうなんだ、みほさんね、すごい。初めて STU 見に行って中美穂さん好きになった2週間で卒業発表して、あら、それはショックだね、好きになりたてなのにね。ねえみほさんも素敵だもんね、めっちゃ可愛い。この前みおさん の, あのブログとかを全部見てたんですよ。素敵だなと思って。アイドルって自分の結婚式に呼べるのかな、どうなんのかね。あ、響は行きたい派かもしんない。まあ響いたって誰やねんってなるかもしんないけど、行きたい派かもしんない。楽しいよね、もう誰か私を結婚式に呼んでください。本当に私結婚式大好きなので、自分が主役じゃないんで、ちょっと本当に結婚式は幸せを分けていただけるので、結婚式する方は誰か呼んでくださいね、呼んでくださいね、響きを。呼んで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 、カモン、どうしたね、ひーひー、何かあれば連絡お待ちします。待ってません。ゆきは結果入ってなんか見たくない、見なくていいよ。久々さきさんよかったねー、ね、嬉しい、めっちゃ大事なところでバグったバグった。うわんさんラビュー。みおさんのママ部屋ツイート読み返して毎日泣いてるわ。
悲しいよね、やっぱりそうだよね。ね、しかも芸能活動ねしてないってなると見れないしね。ちっかくさん、こんばんは。高見さんなんだ、結婚式にリオさん招待してた。どういうこと、リオさんを招待してたねって。ひたんと幸せに、どういうこと、なんでひたん。ならば2番目のお姉さまと結婚するので来てください。2番目のお姉さんは結婚しないので来ないです。今フラス様が X にコメント、めっちゃ嬉しいんだけど、めっちゃ嬉しい、びっくりです、いいにしてくださったと思ったら、嬉しい、今日は人とも悩みも、みちゃんの顔ない、好きでした、嬉しい、嬉しいすぎる、嬉しいすぎる、こんなんいいんですか、こんなお言葉もらっちゃって、本当すいません、嬉しいです、本当に。でも聞いてください、この間ね、まあ、言ったか、あの髪切った時にね、大阪のお話し会でサラハさん髪の毛切ったの気づいてくれたんです。誰かなと思った、ひびきちゃんかって、髪の毛切ったの似合ってるって言ってくださったんです。ほんまに嬉しいです、ほんまに嬉しい、ほんまに嬉しいんですけど、やだ、嬉しすぎる、嬉しい、嫉妬しないでみんな。詳しくは裏上天小堂でどうぞ、どこどこどこ、嬉しいよ、嬉しいよ、めっちゃ嬉しい、ほんまに嬉しいね、ほんまに嬉しいです、ありがとうございます。嬉しいすぎます、やーやーはーはー、嬉しいです、嬉しすぎる、つみみ本当言ったくない、言わんかったっけ、公式に好きしすぎてご祝儀分になれ、あ、ちょっといけないですわ、やっぱり。泣いてない。りちゃんもコメント、そうりちゃん手がね、この手がね、まずが15分でネタバレ、本当にそうだよ、ネタバレしやがったわ、りさこ、りさこはネタバレしてきたよ。こうすけさん、だるまありがとう、長崎、あ、私長崎聞いたことないかも、こんなに君を好きでいるのに僕はごまかしてる、自転車を押して歩く、君は無邪気に笑う、階段上り銀河街へ、いやー、てかね、アニメ私大好きって言ったじゃないですか、もう大好きなんです、アニメがね、ほんでね、田中くんはいつもけだるけっていう、なんだっけ、アニメがあるんですけど、好きで見てるんですけど、そう好きで見てるんだけど、その田中くんはいつもけだるけっていうアニメがね、広島の地域、地域が描かれてて、の響きはそれを知らなくて普通に見てたの、めっちゃ広島と似てると思って、街並みがねめっちゃ似てる、本通りのとこじゃんとか、あのパルコのとこじゃんとかいうのがあって、で調べたら本当に広島が描かれてて、すごっと思いました。そう、前響が見てたアニメ、なんかのアニメか忘れたんだけど、すごい好きなアニメだった覚えがあるんだけど、
か恋愛系のアニメだったかな。それもあの福岡の街並みが描かれてたりとか、この道もさ広島じゃん。だからなんかあの知ってる街並みってやっぱ頭に残ってるんだなと思ってさ、なんかアニメになるってのがすごいなと思って、はい、なんかわーと思いました。めっちゃ長崎もね、いやもう長崎がさあの月9でさ出てくんのが本当にびっくり、もうなんかわーってなる、本当にそう嬉しすぎるよね。アンパンマンのチョコもらいましたよ、あかりさんから。もらいましたよ、メール送ったもん。言ってわかった、佐世保と長崎知ってなかなか接点なさそう。そう全然ないよ、ほんとにない。長崎県とか言いますけど長崎市と全然接点ないんですよ、びっくり仰天なんです。サラさん研究生の頃はよく握手会、そうなんだ、握手会したいんだけど。しおりさんのビュー懸命さひんよー、さすがその天然さ、どういうこと、めっちゃ似てるって言ってたところが広島だった、広島じゃろ、え、どういうことね、めっちゃ広島だって、え、もうさびっくりだよね、ほんと嬉しいことですね。白崎さんすごいな、イエーイ、ちゃんと月9見てるよ、見てる見てる、もう感動しながら見てます。やっぱ五感があるってすごいなって、なんかありがたいことなんだなと思って過ごしてます最近。そういうことね、嬉しいです、あかりさんと久々ちゃんの話できて。そうあかりさんがね今日ね、あの今度響きにヘアアレンジとかしてって言われて、うん、もう絶対しますって言いました、嬉しい、もうぜひぜひさせてくださいって感じですね、ぜひぜひさせてくださいって感じでしてねって言われたんです。うれちーたん、うれちーたん、近い集まってるけどめっちゃ緊張するから、もし返されても控えます、控えないでください。あこしくんめっちゃしたいんですよね、一回もしたことないからしてみたいなって、次のシングルぐらいからするんじゃないかなって響き的に思ってるけど、わかんない、どうだろうね、してほしいなって思ったり、うん、バイト先があのドラマの携帯用意して、すごっ、いいね、めっちゃいいね、最高じゃん、最高じゃん、いいな、なんかもう間接的にみたいな、すごくない、なんかすごいね、すごい、いいね、めっちゃいいな、めっちゃ憧れる、いいないいな、ずるいよ、ハステムズ観覧車あるの知らんかった、嘘マジ、ハステムズ観覧車、でもあの観覧車めっちゃ使われてますよ、結構映画とか、ヒロイン失格のあのなんか坂口健太郎さんがあの振られてる場面のところも話してますで撮影されてますね。おヘアレンジの依頼、そう嬉しいの、あかりさん今配信でメイドアップ行ってます、そうそうあかりさん今日メイドアップ、握手会ほんとこっちしてほしいね、したい、ヒア何握り、どういうこと、何握りって何握りがあるん、スイッチ好きめぬぬー、ステイさん、くまちゃんありがとう、ありがとうございます、ハワイさんハートありがとう、話し会、うん、握手会絶対行くからね、ひーちゃん楽しそう、絶対楽しいよ、こうやるから、こうやるから、私絶対近所に仲違ができたんだけど、明日ひーちゃんに響きしとくね、えしてしてして、リボンめっちゃウキ、かわいい、コナンさんひーよー、長崎なら西九州新幹線に乗ってみたいし、さすまなな松浦鉄道に乗ってみたい、松浦鉄道乗ったことありますよ、高校の時になんかちょっとだけ乗ったかも、エイリューさんのビュー、握手はいいからあのアクリル板外してほしい、お話か、いや確かにアクリル板で全然聞こえないよね、あいさせ長崎市民ですもん、私は佐世保市民ですもん、あ知ってるとこなのね、そうそうそう、長崎は幽霊物件が多いところ、マジ初めて聞いた、ハトリが乗る観覧車、そうだよ、そうそうそうです、ハトリが乗る観覧車なんだよあれ、そうなの、うわ、ひーたん推しです、ひーたん推しなんですか、ひーちゃん推しにもなってくださいよ、うち
長崎県の、ええー、そうなの？長崎県、響と一緒。長崎県だけど、刺し干しです。両手握り、両手とか、こういう手握りとか、気分かな？気分によっちゃうかな、それは。長崎も新しいスタジアムできるんですね。だらしいですね。配給特別番組の件もポストをご覧ください。ご覧します。ポスト、私結構ポスト見てるから、みんなポストしてね、たくさん、ポストを見るだけで私はもうね、気分ルンルーンなので、ぜひポストしてください。浜田響きをポストしてパンダさん、こんばんは。もう配給絶対見に行くんだから、配給だけは絶対見に行くんだから、本当に見に行っちゃうんだから。ヒータン、そのリボンに合ってヒータンじゃないから、もう本当にいっちゃんだから、私は拳で大丈夫です。え、ダメだよ拳ダメだよ。え、拳もいいけど拳牛パン拳牛パンなんかやっちゃう。くまれパパこんばんは。なんだビッキーか、なんだビッキーじゃかじゃねえよ、なんだビッキーかじゃねえよ、なんだって。カリサカアンパン、あそパンマスをチョコもらった、もらいましたよ、もらいました。広島のスタジアム CM してないのに、長崎のスタジアムの CM とかで、ちょっと複雑でした。いや確かに複雑かもしれない、それは。いいよね、姉さん見たるイメージです。そう、響き結構見てるよ、言わないけどめっちゃ見てる。長崎市は、心霊スポット危険所があります。あー、あるかもね、見たことないけど。配給特別番組の件は送っといた、見ます。グリオさんラピュー、ラピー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 。どこかへ続くほら花を、周りの友はその暗闇を、ただ覗くだけで動かない、なぜだかドキドキしてきて、僕は一番目に走る、傷つくこと恐れはしない、何があってもひるまずに自分の夢を。映画公開日に地上波でやるって、そうなの？映画公開日、もう絶対見るよ映画、もうそ初日に見たいんだよね本当は。私系なら行くよ、そしてペコスリを拳でラファーストラビット大好き。私タワーストラビットね、なんか前言ったかな、ペビキが小学校かな、小学校ぐらいの時になんかおもちゃの音楽プレイヤーみたいなのがあって、そうあって、でその中に入れてたのがファーストラビットと AKB フェスティバルを入れてた覚えなんですよ。 AKB 好きだったから、 AKB の歌は結構入っててその中に、でそうファーストラビットがすごい好きで、そう、すごいね、かわいい君のね、もう入っています、書いてますよ、好きだよな、く君へと 3,2,1 go 向かうよ向かうよ、エッジ初めてエッジ気づいた君を知りたい、もっといよいよね。瀬川さん、ビールズありがとう、ありがとう、ありがとう。小雪さん、こんばんは。ヒートサラさん、味わいそう、あまりのお話したことなくて、
前髪切りすぎたと思ってあかりそんなことないよって言った。そういうこと？群青？群青？それ聞いたことあるけど漢字が読めない。ビューミさんラビュー。今日仕事してたら花田ひびきさんって人がいてすごい反応してしまった。ひびきさんで。くんさんラビュー。ラビラビー。ちょっとスラハさんにお返ししてもいいですか？ひきもし柏原くんに出たら花屋敷歌ってる歌わないです。ひーちゃんの声好き。本当私本当にあの声じゃなくて歌を本当に頑張りたくて、そうそう本当に頑張りたくて、ちょっとねボイトレにね行こうかなと思ってます。今あ9位だよね。とんねみあざとかわいいもかわいいよね。ひきサラさんの妹可愛くてめっちゃ滑り、そうなんですか？初めて聞いた。あっちゃさん、あっちさんのビュー絶対かも好き。ちょっと聞いたことある。今日も可愛い。ありがとうポフィンさん、ありがとう。ラッキーズこんばんは。厳しく勝たん、厳しく勝たんもいいですが、サラさんに対抗する拳でって返しましたが返してません。ボイトレ行くとかそういう事故どうし応援できるぜ。嬉しい。そうボイトレ行くんですよ。まああれですけどね、こう毎日行くとかではないけど、ちょっとねちょくちょく行こうと思っております。なかなか倉月、ああ聞いたことあるよ。ほんまはよ喉治すん。いやそれな、いやマジ治そう。でもそろそろ最近治ってきたんよ、ちょっとだけね。いい声ほんと嬉しい。前の方がいい声だったはずなんだけどな。もう去年の8月7月ぐらいからもうねやばいよね。日暮らしもねもうちょっとね、なんか全然自分で聞いちゃうとヘタッピヘタッピと思うんですよ。で本当にね、あの一回動画で撮ったってもらった時がすごい良かったんですけど、まつみーなちゃんありがとう。これ日暮らし少しずつ戻っとる感じはするね。そういうな、うん、 OK。 よしてさんラビュー。ひっくんさんこんばんは。豊中にいるさんハートありがとう。いいぐらいしよかった。本当に 25? 本当に。そうもう一回見返そうかな。ジョナチのあたさこんばんは。もうすぐバレンタインデーキース。んくるくるさんくるくるさんさんくるくるさんくるくるさんさんくるくるさんさん、うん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 。日暮らしが泣いてる場所、あなたにはわかりますか？暮らしは先輩のファンワーズ見てますか？見てる見てる。そう結構見てて、でも人によって全然歌い方が違うんだよね。そう人によって全然日暮らし歌い方が違ったの。電波悪い？電波悪いとかほんまに治った？
治った。この携帯は Wi-Fi ないと使えないから Wi-Fi 切れないんだけどさ、治った？治ってない？もしかしてだけど治ってないことある？どこかの木の枝で友達と思われてる私だけ。治った？治ってない？電波悪いの？泣いていてもあなたに気づかれない。治った？よかった。そういうのはメンバーによって日暮らしや表現の幅が大きいね。ねえ、それな、全然違うね。じゃあなし日暮らしを見つけて、うん、そうそう。じゃあ来たバレンタインに来た曲、バレンタイン来た来た曲、チャラメのニックネームサラさんが来てます。そうなの？あかりさんが綺麗なポスターにブスリアになったから、まさかポスト、もうメールにあげちゃったよ。ルルルルルル、私だけ泣いていてもあなた、あ、いい感じですね。合ってますね。ないよ、違った。カリさんラビューなりました、よかったです、よかったよかったです。多分自分がここ見えるんですよ。いや、食べれたで自分の見て。あなたに気づかれない、悲しい一人ごとで。もらいました、アンパンマン、アンパンマンもらいました、もらいましたよ。あ、岡田さん、あかりさんとひーちゃんツーショット上がって、本当ですか、本当ですか、さようですか。本当だ、嬉しい、嬉しいですね、嬉しいですね。嬉しいたんですね。わお、あぶね、嬉しいですね。さっき見た今日のグラデーションおしゃれ、本当かわいい。こういうあれは初めてなんですけど、やーつけ棒はくれないの？どういうこと？やーつけ棒なんかお菓子か、懐かしいお菓子。私今さ画質めっちゃ悪くない？私アンパンさ、アンパンマン、そっか、アンパンマンは表示されないのか。電波悪いの私だけですか？なんか画質すごい悪いんですけど、タブレットから見ると。ひーちゃんファンにチョコないのかな？ないよ、作るけどね、作るけどないよ、自分で作るけど。でもやっぱ作らないのよかな、ぶっちゃおうかな。14は太っちゃうね。画質はまあまあ、ほんとならよかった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 とととと。そして私のねお気に入りの練り梅です。これ私めっちゃお気に入り。これはあの蜂蜜、違うなんだっけ、あれです、あのダイソーのやつなんですけど、大好きなんです、これ。美味しいです。何
ないよ。即答にジャケット持ったらつまんないね。次お二人公演に行って日暮らし聞いたらもっと好きになるのか特定してになってください。好きになってもらえるように日暮らし頑張ります。もらいますよ。あげませんよ。ちょっと有名だからね、嬉しいですね。元がいいからが質問だね。ほんとチョコあげないよ。もうもうもう森尾さんこんばんは。石原軍団で同じチョコ見た。同じチョコ見た。チュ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 必死な私が抜け出して客観的に私を見てる。情けなくて笑えてくる。じゃあなんか応援してあげればいいのに、そばにいるだけで何もできないし、こっちか、何もできないし、悲しいバリとは全然違うよ。寝て仲いなくて起きてる。ここでずっと歌ってるのに、私何も気づいてない。真顔で言わないで、真顔で言ってないよ。ちょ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 、こここし。ずっちゅちゅちゅ。これ歌いたいなってやつがないな。トゥトゥトゥ。でないですね。ちょっと髪飾り可愛いでしょ。リボン可愛いでしょ。欲しい。何がちな言葉。タプスリータオルベッドアンパンアンパン。そうね、結構なるよね。クリスマスライブが最初で最後の10人バージョン。そうですよ、悲しいことに。そうなんですよ、悲しい。東京公演来たらついでにうち寄ってってよ。なんでやねんなんでやねん。メンバー同士ダムチョコする。わかんない、しないんじゃない。多分愛情混ざってるなら今なら。えれいいじゃん、帰って大好き。あ、混ざってるとか止まってるじゃん。止まってる。小学校やったらみんなでビッキーね。止まります。止まるとこないです。どうしても嫌だと。電波悪くて悲しんでるから浜田響き。カレーならカラオケなんてできないよ、電波が悪くて。さっき九州公演だけ行ってないの後悔かもね。言ってたよね前もね。来てほしかった、来てほしかったよ。でもまた次来てね。うん、電波悪いの私だけ。なんで私だけ電波悪いの？ほんまや。ほんまですね。可愛いからかも。ありがとう。ありがとう。ひんが
声が受けて嫉妬しませんから嫉妬しませんからはいはい、よっしゃ。じゃあもうそろそろ終わろうかな。携帯電ちゃんと払ってます。お前にしたら電波良くなるよ。できないからやばすぎでしょ。やばすぎ。前にしたら若く見える。今日会見式ちょうどだ。いいよ、ダメだよ。あのお前はやめて狭くなる。はい、次。どうかい？どうかい？オッケー。かわいいかな？ハメにならないで。ハメとか許せないから。よかった。チコチャーキャップの使い方ひちゃう声とか言ってて、ええこと覚えないけどな。本当よかった。かわいい。ありがとう。ありがとう。かわいくて。可愛くてありがとう。こちらこそありがとう。燃えセリフやめてください。絶対しないから。燃えセリフとか絶対しないからね。キュンキュンキュンの中でちょい、ありがとう。ゆっくり寝てください。ありがとう。前こんなにちょろかったのかと思うほど可愛い。ちょろいんだよそれは。そんなことないよ。じゃあそろそろ終わりたいと思います。思いまるす、思いまるす、思いまるす。見て見て、いくよ。思いまるす、思いまるす。今日女の子でした。女の子でした。今日女の子です。昨日ね YouTube でねおきまいさんのねショールームを見れてニヤニヤして見てました。なんかこうやってしてるだけだよ。じゃあ皆さんそろそろ終わりたいと思います。じゃあ壇上読んでいくよ。では13位ヤッスン、12位マッツン、11位しおりさん、10位ネコ、9位ひろしさん、8位おごりん、7位ゆいちさん、6位森健二がさん、5位長谷川さん、4位 MOTTOL さん、3位吉井ゾンビさん、2位 STU ヒーさん、1位はででね、ででね、小山内さんです。ありがとうございました。ありがとうございました。小山内さん、ありがとう。ありがとうございました。皆さん見てくれてありがとう。ないし、ちょっとまあ1時間ぐらいかな、1時間ちょっとかな。ありがとうございました。もうしてくれて
みんな見てくれてありがとうね。ほんとみんなことありがとう。ありがとう。愛してるよー。イベント？何のイベント？何のイベント？私イベント出てないから。東京公演楽しみでーす。で、今日はお話し会ありがとうございました。みんな大好きだよ。また明日会いましょう。さらばだ。じゃあね、みんな。じゃあね、バーイ。おやすみなさい。ありがとう。お疲れ様でした。バイバーイ。おやすみみかん。バイちゃん。